今日私たちはここに賞を取りに来ました。そして2年後私たちは社会を変えていきます。センシングッドラボ芦田瀬です。よろしくお願いいたします。私たちは靴の中に仮想的に点字ブロックを作り出します。妻のおばあちゃんは昨年3月川の横を歩いていて足を滑らせ落ちて亡くなりました。妻や家族の悲しんでいる姿を見て何かできることはないのか、そういった思いで活動を始めています。日々私たちが当たり前に過ごしているこの毎日が視覚障害者にとっては命がけなんです。そんな彼らは世界に2億人、今後高齢化によりさらに拡大していきます。一方、彼らが普段頼っているこれらのサービス、これは数が少ないため行動が制限されているんです。そんな中、一人で頑張って歩いていると気づいたら道の真ん中を歩いていて真横を車が通り抜けた、そんな危険な思いをしたという人がいました。またそういった危険からか道の真ん中しかもう歩かないんですよ、同じ道しか歩かないんですよ、そういった人もいます。そしてもっと行動を広げたいんだけど道に迷ってしまった時、他人に話しかけるしか方法がない、しかしその行動が億劫なので出かけたくないんです、そういった声をたくさん聞いたんです。つまりそういった危険や不安によって彼らは行動を広げるということを諦めてしまっているんです。私たちはこの現状を解決していきます。そこで提案するのがこちらです。インソール型のウェアラブルデバイス芦田瀬です。こちらは振動モーターを内蔵しています。目的地をスマートフォンに話しかけ、あとは履いて出かけるだけで目的地までの安全な経路を提供していきます。このデバイスは導きのサブメートル級という補強信号を受信します。これにより今までの GPS などに比べて圧倒的に精度は上がっていますが、しかしどうしてもこういったビルの谷間などでは精度が出てこないんです。これが視覚障害者にとっては致命的になります。そこで私たちは自分たちの保有技術である自動運転の自己位置推定、これを歩行と合わせて行うことで地図上とリアルワールドとの位置情報をマッチングさせ誤差をなくしていきます。そこで得た位置情報を 3D 型のインソールに送り、振動で仮想的に点字ブロックの役割を作っていきます。なぜ足なのか、それは視覚障害者がさまざまな制約を持っていること、これを私たちが彼らとの対話やプロトタイピングを重ねてきた中で知ることができたからなんです。一部ご紹介いたします。例えば耳です。彼ら白杖という杖を持っています。その杖を叩いてその反響音を使って壁があるかないか判断したりします。つまりセンシティブに耳を使っているんです。邪魔してほしくないんです。また手や腕に関しても彼らその杖を持って左右に振って歩きます。その時に右左を腕から誘導しようとすると頭が混乱してしまうということが分かりました。そういった観点から私たちは足というものを選んでいます。インソール型ですのでどの靴にも簡単につけることができます。置くだけで充電、洗うこともできます。このデバイスを使えばどこかに行きたい、行ってあげたい、その気持ちを行動に変えて、そして達成感を得ていく、この一連の自信を育む体験というものを連続して提供していきたいんです。そしてその先に私たちはこの私たちがいる社会、ここに視覚障害者が当たり前に存在する、そんな未来を作っていきたいんです。私たちなら作れます。それは自動運転、 IT、 組み込み制御、このエキスパートがいます。そしてさらにズバッと物を言ってくれる、こんなデザイナーがいるんです。プロトタイプを重ねてきました。今後1年後に製品化していくためには私たちはさらに詳細な難しい検証をしていく必要があります。困難なんです。そこで今日皆さんから応援いただき、私たちはさらに加速していきます。絶対達成していきたいと思っています。ここからビジネスの話です。日本のガイドヘルパーという限られた市場においても1000億円の市場があることが分かっています。私たちはそのうちの300億円にまずリーチしていきます。そのためのビジネスモデルは視覚障害者が1割負担で購入できる自治体を経由するモデルです。しかし私たちは弱視の患者の方にもこの製品を届けていきたい、その思いから直販するルートも設けています。この2つによって5年で35億円これを売り上げていきます。そしてその先には日本と同じ製品で世界に出していきます。つまり日本と同等のインフラ条件かつ日本と同じ制度で導きが取れる、このアジアの大都市圏を狙っていくんです。私たちは導きは無限の可能性があると思っています。それはなぜかというとセンシング、これだけでなく相手に影響を与えることができる、そんなウェアラブルだからです。私たちはそれをその特徴を生かしヘルスケアの分野の研究も始めています。まずは私たちの原点、視覚障害者のフォアアップデートしていきます。
ありがとうございました。